おはようございます。おはようございます。ヘルチャンネルの時間でございますよ。ボイストローム250ですね。乗っていますよ。そして、ボイストローム250、ケツが痛いのをなんとかするシリーズ。はーい、シリーズ化しました。そんなわけでございまして、今日もですね、ボイストローム250に試作を施しまして、走ってるところからですね、皆さんに動画をお届けいたします。そんなわけでございまして、 V ストロームには50にある試作、その試作とはハンドルアップスペーサーをですね、今回はかましてみました。前回までは2センチのハンドルアップスペーサーだったんですけど、今回は3センチのハンドルアップスペーサーを装着しております。ハンドル位置が1センチ高くなっております。そして今何を感じてるのかって言ったらですね、ハンドルの位置は確かに高くなってるなっていうところがですね、感じるというわけでございますが、ケツに対してすごく影響があるのかって言ったらですね、いい方向に影響があるのかって言ったら、そうでもないな。あれ、これ小津さんですね、ハンドルアップスペーサーを3センチ、今回のやつに入れ替えたらですね、もうケツ板とはですね、おさらばだっていうふうに正直思っていました。がですよ、どうかな、微妙だな、ケツに対してはみたいなことをですね、思ってるというわけでございます。そうね、ハンドルがですね、いくら高くなってもそのシートの前傾具合っていうのがですね、変更がないというわけでございますので、これはもうちょっと試作がいるのかなっていうふうにですね、思っております。そんなこんな言いながらですね、走り続けてるというわけなんでございますが、今何を感じてるのかって言ったらですね、どうしてもケツがですね、前にずり下がってくる感覚っていうのがですね、どうしてもあるんですよ。これはどうしたもんかな。以前まではですね、あまり感じておりませんでした。それはジーパンを履いてよく乗っていたんですよ。ピッチピチのねそうなんだ、ジーパンのピッチピチのやつをですね、履いて走ってる時にはですね、特にこいつに対してケツが前にずれていくとかですね、そういうことは感じなかったんですけど、ここ最近ですね、ライディングパンツを履くようにしたんですよね。こういうやつだ。で、このライディングパンツっていうのがですね、ピッチピチじゃなくて、ある程度余裕があるようなものを着ておりますので、そのズボンの中で生身がですね、肉がっていう、なんて表現したらいいんだろう、まあ肉ね、お尻の肉がですね、前にずり下がっていく、ズボンは固定されてるんですけど、中の肉がずれていくっていうのをですね、感じてるというわけでございます。何回も言ってきてるんですけど、この V ストロームには50のシートっていうのは3センチのあんこ盛り加工をですね、施しているというわけなんでございますが、もうシートをこれ以上なんやらかんやらですね、つつくのはですね、嫌だなっていうふうに思いますので、シート以外で解決しようと思っております。で、V ストロームには50ですね、フロントタイヤが今110-70-17っていうサイズが入っております。純正は110-80-17でございます。70扁平にしておりますので、前輪の直径が少し小さくなっております。この前輪の直径が小さくなっていることに対しまして、車体自体が前傾になっている、これも大きく要因してるんじゃなかろうかなっていうふうにですね、思ってるというわけでございます。110-70-17サイズで何が良かったのかって言ったらですね、コーナーリングがすっげえ良かったんだよでもね、ツーリングバイクだからさ、110-80-17に戻そうかな。で、110-80-17サイズで某メーカー、日本の有名メーカーのタイヤを以前まで履かしていたんですけど、一つもグリップせんかったんですよ。もう恐ろしゅうでこんなタイヤ履いちゃおれんというわけでございますので、110-80-17サイズでツーリングタイヤでそこそこグリップするやつ、そういうものをですね、探していかないとですね、いよいよ本気で探していかないといけないのかなみたいなこともですね、感じながら現在走っております。解説を加えながら走り続けてるんですけど、今ですね、違和感やっぱり感じてきだしたな、ケツがどんどん前に下がってきてるなみたいな感じのことをですね、思いながら走ってるというわけでございます。やっぱり今度はタイヤで調整してやろうかな。仮に V ストロームには50の全くの純正サイズでタイヤ交換するとなると、 IRC の RX02 だったかな、ちょっとうろ覚えね、02かピレリーのスポーツデーモンっていうタイヤがあるんですよ。この2択だなっていう風に今思っております。もしくはですね、先ほど説明しましたように、ピッチピチのジーパンを履いていましたら、ケツが前にずれていくっていう現象がですね、収まっているというわけでございますので、ライディングパンツを買い直すっていうですね、そういう手もあるというわけでございます。ピッチピチのジーパンを履いていましたらケツが痛くない、ライディングパンツを履いたらケツが痛くなる、いずれにしましても
着るものによってケツが痛くなるっていうのはですね、こいつの持ってる特性だというわけでございますので、何を履いてももしくは着用しなくても着用しなくてもってから着用はするんですけど、何を履いてもですねケツが痛くならないようにですねしていかないといけないなっていうふうにはですね思っております。そうなんだよな、ここ最近ハンターカブとかスーパーカブばっかりですねいじくり倒していまして、この子をですねそっちのけだったというわけでございますので、そこは課題だったんですよ、課題だったんですよ。もうちょっとねもう本当やっていかにはいけんなっていうところはですね思っておりますよ。そんなこんなですねカニのかかるようなことばっかり言いながら走ってるというわけなんでございますが、もう一つの手段は根性で鍛えるケツをみたいなですね、そういうこともですねあるというわけでございます。根性が足りないのかな、本当にスーパーカブばっかりですねハンターカブばっかり乗り回していたんで、あれすげえ椅子楽なんですよ何時間何百キロ走っていてもですねケツに関して痛くなるということはないんですよ。楽しすぎてたのかなみたいなこともですね感じてるというわけでございます。それにしてもですねこのハンドルアップスペーサー3センチっていうのはコーナーをこういうツーリングペースで走っていましたらですね、えらいなんか快適だな、ふわーふわーふわーみたいなですねそういう走り方がですねできるなっていうところもですね感じてるというわけでございます。こうやってふえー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 みたいなですね、本当に何にも考えずにですね曲がっていく分にはですね、あこのポジションはいいなっていうふうにですね思っております。今言ったんですけど何も考えずに乗りたいんですよ、ほらコーナーだみたいな感じでですね右ステップになんたらかんたらとか そんなこと考えずにですねずっと走り続けていきたいなっていう風にですね思ってるんですよ。そしてその時にあケツが痛いなみたいなことをですねずっとですね考えながらですね走っていきたくないというわけでございます。操縦性に関してはまあもうこれでいいな、もう変なことせんうん、これはいいよ、あなたは本当ケツだけなんとかしよう。たった今思いついたんですけどニーグリップパッドよ、このニーグリップパッドの厚みをですねもっともっと厚くして強烈にニーグリップが効くようにすればケツが前に下がってくることがない。あそれも手だな、なおかつこれが一番安上がりじゃないのかなみたいなこともですね感じております。あそれがいいかもしれんな、ちょっとそれやってみよう。そんなわけでございまして、安上がりになんとかなりそうな施策がですね見つかったところで本日の動画を終了させていただきます。ではでは、いやでも本当このニーグリップパッドはね妙案だと思うよ。